花見キア君、バラありがとう。タッキー君、ニシキアナゴありがとう。赤です。今からメイクをします。さっき、なんで私はこんなに今顔が腫れているんだろう、なんか目が腫れているんだろうと思ったんですよ。そしたら、気づいた。昨日、花は誰のもの公演のゲネプロを見て、すごい感動したんですよ。で、なんかアイドル、先ほどその初日の昼公演が終わったじゃないですか。で、それで、それも配信で見てて、リハはちゃんと参加しましたよ。で、それで、すごい、なんか、感動して、なんか、眉毛が、感動して、涙を流したんですよ、本当に。それで、私、今日、目が腫れてるんだって、気づけて、ちょっと安心しました。今日は、泣きません。アフタートーク、嘘、アフタートーク見て。アフタートーク私の配信より見てください。そうだったんだ。こんにちは、キヨニー、ありがとう。あわ、そう、すごい感動しました、本当に。では続きまして、今さっき下地を塗りました。公演用のメイク道具しか持ってきてないから、めっちゃいいやつしかない。あ、りょうたくん、ハートありがとう。あ、アフタートーク今終わった。おめでとう、おめでとうなのかな。お疲れ様です。もう公演用のメイク道具しか持ってきてないので、公園の顔になります。もうね、テイカーさん、あわありがとう。そう、さっきもうメンバーと、朝はメンバーと一緒にいたんですけど、フェスタホールでしたっけ、ちょっと名前うろ覚えで申し訳ない。りょうじいさん、ちょっと喉が、りょうじいさん、ファイトありがとう。タッキーくん、ニシキアナゴありがとう。なんだ、フェスト晴れか、惜しい。フェスト晴れさんは、本当に、客席を、本当、目いっぱいファンの方が見えるように、満席中の満席にしてくださってるから、私は見学をできないんですね。ケビンコリー、ハートありがとう。そう、見学をできないので帰らせられて、帰らせられたって言い方あるけど、まあもうね、いることもできないし、見学できないから帰ることになって、ずっともう一人ぼっちで、もう病んで、病みそうでした。本当にメイクしてどっか行くの、行かないけど、なんかスピンで配信はできないなと思って、でももうその配信のためにメイクをして、一人でいるのも寂しいから、じゃあもう配信しながらメイクしちゃえと思って、そう、そういうことです。だからゲネプロはもうすごい感動しました。みんながいる、みんながいるから安心。こんばんは。ご飯食べたいけど、昨日と今朝めっちゃ食べた。あ、今朝の食べたものはマジメールで送りますね、皆さん。みんながいるね、安心。食べたものを本当に教えたい。白いリコちゃんのお顔、こんにちは。タケさん、あわありがとう。ハートもありがとう。
ちは。美味しくいただいたんだ。爆食いかましだから今日は食べないで、お腹がもう空かなくて、だからでももう一人ぼっちで何もすることなくて、公園見てたらこんなキラキラしてる人たちに自分は迷惑をかける存在だとか思ってきて思ってきて、すごいもうなんか憂鬱に憂鬱を重ねまくって、もう私もう死んじゃうんじゃないかってぐらい一人でいると病んできたので、だから配信を始めます。こんなにみんなステージの上でキラキラしてるのに、私はキラキラできない。そうね、ファンの方に遭遇したら、そう、ペちゃんとも一緒じゃなくて、私は本当にガチぼっちです。ガチぼっちでも病んでます。チーク、こんなキラキラなれないと思った。皆さんは、そっか、まだ見てない人もいるからネタバレはできないよね。し、自分のポジションがどこかバレたら良くないし、だから不安な曲とか言わない。見てないでしょ。忠実な私のファンの方だから、私が出てないやつは見てないと思うの。ぶんちゃんハートありがとう、にしきあなごもありがとう、ぼっちこちゃんでした。明日はキラキラ輝けるように頑張ります。ケビンコリにしきあなごありがとう。そうしょう、そうしょうしょうしょう、え、みほ、さんスイカありがとう、ケビンコリーファイトありがとう、あ、みほー、みほを呼ぶ顔すごい、あのお稲荷さんみたい。頑張ろうね、みほー。マーシャさん、ありがとう、ニシキアナゴ。ミホから LINE が届いた。ミホ。まんま。ロクさん、スイカありがとう。まんま。まんま。え、すごい、私ブサイク、どうしよう、ちゃんとメイクしよう。アイメイクします。一人ぼっちってしんどい、しんどいしんどい。顔面工事中。ん？ロタくんかわいい、ありがとう。
かわちい？本当に言ってる？こんばんは。もうね、沼に帰ります。骨付き鳥食べたらマジ食レポお願いしますね皆さん指差し。あー明日不安だよ。ペッペッペッ。骨付き鳥食べたらお願いします。食レポをしてください。目が全然開かない。うまっ。キヨニーファイトありがとう。一角さん。今から？ごめんなさい。めっちゃきのこさんにシキアナゴありがとう。メイクするよ。大阪のひろしだよ。結婚してかわいい。なんでケンタッキーにしようかな。おや、ひな、ひな、ひながいい。ひなが美味しいよ。親は大人の味。ちのさんに引き穴子ありがとう。明日頑張ろう。人生方向音痴さん、ショットガンありがとう。みんなさ、チコラーイーツしてよ。チコラーイーツ、チコラーイーツして。みんな私のためにでしょ。チコラーイーツして。大好きなのはひなの骨付き鳥のひな。どっち？チコラーイーツしてください。ゆうきさんありがとう。ありがとう。スイカ、チコラは私のファンの方の総称というか、チコチコチコラーです。チコチコするのが好きな人。夜ご飯何食べるの？もみじまんじゅうかな。クソ回答。チコラ BB。 チコラ CC の方たちお願いします。お寿司いいね。揚げもみじいいね。あー、もみあげもみあげ、もみじあげ。
汚い。もういいや。ヒデキンガーさん、かわいい、ありがとう。何食べたい。にゃん吉さん、お疲れ、ありがとう。泡もありがとう。泡風呂に入りたいな。ちっちゃい頃はよく泡風呂に入って遊んでました。うどんも食べ、うどんはメールで後で送ろうと思うんですけど、朝食べたんですよ。実は温泉道後温泉って香川でしたっけ。温泉、道後温泉って香川でしたっけ。ツーミーベイベー、うどんじゃなくてちょっとパスタ食べたい。おや大阪のひろしだよ、かわいい、ありがとう。やんきちさん、泡風呂ありがとう。人生方向音さん、泡風呂ありがとう。あ、愛媛県愛媛県なんだ。香川は温泉は有名ですか。有名どころとかあるんですか。一斉に突っ込み、愛媛だよ。みんな人生方向音痴さん、ありがとう。松山市、あー、え、香川は高松か、そっか。コンピラー、コンピラさんか。ええね。ね。確かに山口県は湯田温泉だね。湯田温泉入ったことないけど、温泉とか入ったことないな。オーイエイ。
しもう香川にみんないるのかな。ちゃんから「シャンプーが合わなすぎてボサボサです」。シャンプーって大切なんだな。いるか。あ、香川に来る人いるんだね。うん、髪の毛長いでしょ。自分のシャンプー持ってこようと思ったけど、ボトルが大きいなと思ってやめました。誰かなんか大丈夫？楓さん、風さん、尊いありがとう。小井美穂さん、千万両ありがとう。タッキーくんに錦アナゴありがとう。ありがとう。メイク完成。メイクが完成しました。ヨダくんかわいい、ありがとう。100円ショップとかで詰め替えボトル買えば。確かにその手があるよね。でもさ、あんまりさ、あの泊まりのお仕事とかさ、私ないからさ、泊まりのお仕事ちょうだい。誰もくれないよ。泊まりのお仕事ちょうだい。え、美穂いる？美穂星投げたりしてるかな。泊まりのお仕事ちょうだい。恐怖映像。映像が一時乱れました。ママ、美穂、美穂、ママ、美穂、ビデオ通話気分、美穂。美穂、美穂激しく同意。美穂 LINE に激しく同意。美穂激しく同意。さあ美穂、みほー、前髪が暑い、暑すぎた。みんな、え、明日みんな昼夜私は出させていただけるんですが、どんな髪型のリコちゃんが見たいですか？
どんな髪型のリコちゃんがいいですか？あ、ミホリンかわいい。リコちゃんは？リコちゃんは？リコリンは？リコリン。リコリンは？ちょんまげ？ツインテール。両方入るよ。じゃあ絶対両方違う髪型にする？ん？リコちゃんは？三つ編み？ポニテ。イコルさん、スイカありがとう。かわいいやつがいい。リコちゃんどんな髪型でもかわいいよ。やばい、みちわみ。リコちゃんはきれい。にゃーん、高めツイン、いいね。それも考えてた。でもなんか先輩とかになんか変な目で見られないかなって思ったり、最近ちょっと思ったりもした。大丈夫かな。低めのツインテール、いいかな。今さ、この髪型にツインテールが合うとさ、待って、今からツインテールしようと思ってた。ゴムがないな、多分。ユニコーン。山猫坊主さんだ。あ、さっきみほりんかわいいって言った人。めちゃかわいい、ありがとう。めちゃかわいい。本当に思ってる？本当に思ってる？ちっちゃいゴムないかな。入れた。ない、嘘やん。ちょっ、ほら、いた。反省、本当に反省してくれた。本当に反省してくれましたか。でも一個はこれしかないの。これを、うん、針。レインボースターありがとう。タヤンさん、だるまありがとう。針、ニシキアナゴもありがとう。ケビンコリ、かわいい、ありがとう。もうこっち向いてくれない。確かに。それな、美穂の8月1日、あ、間違えた、8月2日の仰天ニュースは最善する。楽しみ。すごいよね、その日、その日 STU の日、その日は STU の日です。嬉しいよね、マジ楽しみ。チュッキチュッキー。ちょっと待って、ポケモンみたいな鳴き声した。ほんと、みほの見ようね、みんなで。みほー、みほー、みほー、みほー。
市高美穂。こいつ邪魔だなとか言う。すごい。みほちゃん。みほからもらったのにしよう。キャワ。キャワですか。いい感じ。なんだか白いわね。えへへ。お、ここで確認。いいんじゃなかろうか。普通に書いてるところをみんなに 見られた。いいんじゃなかろうか。じゃねえ、えんじゃねえ、えんじゃねえ。ペットカメラだった。えんじゃねー。日焼け止め塗っとこう。なぜ？でも私この部屋カーテン開けまくってるので絶対日焼けするんだよな。だから塗っとこう。ワンワン、ワンワンかな。チコチコ、チコチコでお願いします。鳴き声はチコチコだ。ホテルのさ方がめっちゃ優しくてさ、清掃途中にさお家帰ってきたからさ、あのお手、あ、姫毛ない方がいいんじゃないの。姫毛、お仕事頑張れ。ホテルの人さめっちゃ優しくてさ、ホテルがさ清掃途中にさお家に帰、お部屋に帰ってきてさ、んでそれで清掃途中だったからさ
けど、眠りたかったからさだからもう普通になんか寝かせ、ね、あごめんなさい、もう 気にせずお掃除 していただけると嬉しいです。もう 寝てて、そしたら冷えちゃうからってあのお布団をかけてくださったり、お布団っていうかねパジャマの上、布団の上、布団が崩れんように布団の上に寝とったんよ。 そしたらその上からパジャマをピッてかけてくださったり、そうめっちゃ優しかったり、なんか23度にお部屋の温度設定してたら、あの23度は冷えちゃうからって25度に設定してくださったり、うん、優しさって優しさっていいなってなった。久々に優しさに触れた、野生の女だったわ。じゃんね。うん？うん？こんばんは、ハリーさん、アイスありがとう。ミホのラインが読めんかった。おてやんさん、かわいい、ありがとう。あー優しい、アイス食べたい。買える？人生方向音痴さん、ペンライトありがとう。た
ただいま。え、待っててくれたの優しい。寿司職人しょたまるさん、かわいい、ありがとう。ケビンコリー、花束ありがとう。ちょっとゴミを捨てていこう。化粧水と乳液。私ペットすぎん。にゃんきちさんありがとう。花束、花束ありがとう、自由だよね。お部屋のお片付けしよう。えっ、メガネがそのまんまにしてたみたい。見がちなんだよね、メガネ。広島日差し強いの？マジ？日焼けしちゃうね。誰のメガネ？私のメガネだよ。私メガネかけてる人なの。みんな私のこんな自由すぎる配信ついていけとる？これつけよう。こんにちは、こんばんは。ご飯ちょうだい。ご飯。ヘアフレグランス。フィクサー。わかんないけど。自由に見に来てる。そうだよね。みんな自由だよね。私ぐらい自由だよね、みんな。それがいい？ありがとう、いつも。みんなは私のことを受け入れてくれるから。通常？よいしょ。え、どう？あ、まとまりがこっちの方がいいんじゃない？推しに似る。確かに、みんな私にそっくり。割と、あ、こんなもんだっけ。私ペットカメラ配信です、これは。じゃあこれからもしなんか朝配信とかするってなって、準備してますみたいな。あ、リコチペットカメラ、ペットカメラあったなみたいな。ペットカメラ配信と思ってください。ほら、なんか髪の毛のまとまりが良くなったような気がする。イグニスってすごい。何塗ってるの？イグニスイオフレグランスフィクサー、ヘアフレグランス&トリートメント。これはイグニスで、以前、いや違うな、なんかでもコスメを買った時にもらったんだ。あ、
違う、私ドレッシングを塗ってました。リコチ、髪の毛にドレッシング塗ったらダメでしょ。ペットのしつけ。みんな、リコチ、髪の毛にドレッシングを塗ったらダメでしょ。アマニ油ゆずドレッシング、アマニ油ゆずドレッシングなんてダメでしょうが。ペットのしつけ。ノンオイルじゃないの、アマニ油なの。投げたらダメでしょ。はい。確かにマヨネーズは髪の毛に良さそう。カラスにつつかれちゃう。明日不安だよ、みんな助けて。私がステージ上で死んじゃったらみんな旅立ちの日に歌ってね。見守っててね。確かに飼い主、人生方向音痴さん、誰もありがとう。飼い主が不在の時に自由にしているペットって思って、私のことは。ウケる、ウケるから頑張るね。え、バターは髪の毛に良さそう、なんとなく。あといい匂いがしそう。これいいんじゃない。ファッション、会場で見たり DMM で見たり、みんなを楽しませます。アホ毛、私物を大切に扱ってるからね。これでガシャガシャ落としてるなって思うよね。ごめんなさい。小顔になる。ペットすぎん、なんかちょっと今の挙動もすごくペット。おすすめプロダクト、ペットがおもちゃで遊んでるって思ってね。美の意識がすごいな、すごって優しい。おもちゃで遊んでる。ここだ。うん、痛い。アロハバター、アハロバターアロハバターかと思った。前回のマイカを上回られないよ。おいしい。おいしい、おいしい。You can do it, I bet. ゆきち。
諭吉をかけるかって最悪なペット。大丈夫だよ。そんぐらい、そう値できるように頑張ります。 MC? 全然、絶対もう緊張してて、もう本当に、もう本当にやばいかもしれない。もうね、目がこの、リコチって、リコチ、あ、じゃあリコチどう思う、リコチ、多分こんなんだと思う。私もうやばいのはないよ。優しい。ダイヤの S。優しすぎる。大好き。もうね、私は全肯定オタクしか勝たん。確かに緊張しまくって一周回って、もうなんかもう本当に大丈夫か。なんか髪の毛一本出てきたからもう抜いちゃえ。べえ。こんにちは。今どれぐらい私配信してるんだろう。こんにちは皆さん。ギーワさん、ニシキアナゴありがとう。髪の毛ください。捨てちゃった。ごめん。捨てちゃった。うん。あと7分で1時間。じゃあ、あと7分でおしまいにしたいと思います。でも夜も、きっと私は配信する。できなかったら、ごめん。このドレッシング、ヒーヒーフー、すごい、みんな1時間も自由に自由な配信を見てくれてありがとう。ペットカメラ、ペットカメラ配信でした。え、これさ、ヘアフレグランス、いい匂いする。うん、みんなも匂ってほしいぐらいいい匂いする。うん。いい匂いする。何系の香り？あ、リファイト。ありがとう。あ、ツイッター見てるよ。リコチメール見てるよ。頑張るね。ありがとう。何の香り？ね、お花、お花の香り。モーさんありがとう。お花、間違えた、泡、ありがとう。フレグランス、バラってどんな匂い。確かにローズ、ローズだね。うん、お花。え、スティッチ？スティッチかな。じゃあ私はこんなもんで大丈夫かな。プハーしてる。キオに、ニシキアナゴありがとう。イグニスに行くのってさっき言われたかな。イグニスはテスターしか使ったことないなんだけど、アルビオン、アルビオンとか、あと、え、アルビオンと、あの、エレガンスに行きます。なんか広島のパルコってすごいんですよ。イグニスと
ルビオンとか前まではラデュレとかもあったし、あとエレガンスもくっついてたりしてめっちゃ楽しいんですよ。私エレガンスすごい好きなのでよく購入しては、気になるコスメの試供品をもらってます。あと3分でウルトラマンなの。フェアリーミラクルさんに式アナゴありがとう。一番星ももちろんバラありがとう。バラ系です。そう、イグニスとアルビオンめっちゃ好き。アルビオンは化粧水使ってた、乳液とか。鈴木のイグニス自動車わーわー、みんないっぱい水分とってほんと過ごしてください。私は熱中症になったのできつかったよ。みんなでもさ、人の体調って分かんない。骨折とかだったらさ、え、休んでってなるけどさ、なんかさ、あの熱中症とか分かりにくいからさ、骨折れたらさ、骨折れたら休みなってなるけど、熱中症はまだいけるって自分でも思っちゃうじゃん。し、他人に言われないとさ休めないタイプの人もいるじゃん。休んだ方がいいよ。休みな。休め。はい。って感じじゃん。わかる？ね。そんなびっくり。熱中症にならないと。でもポカリスエット飲んだら一発で治ったから、ポカリスエットってすごいんだなと思った。炭酸水飲んでる。そう、水分補給。お塩入れるのか、いいね。足りないって思ったらさ、目の下にキラキラ入れてなかった。りょうじいさんペンライトありがとう。明日の練習いっぱいアピールして、かわいい。ほんと？こうやってつけるんだよ。とここもつける。ここキラキラさせると可愛いんだよ。
確かにお肌は休ませたいこと、確かに。お肌にはスパルタ教育をさせます。させます。お肌はもう厳しく、できた。みんなにも塗ってあげたい。お肌にも自分にも厳しく生きていきます。では配信を終えたいと思います。キラキラさせたらいい感じ。勉強になった。デラかわいいだがや。デラだが、デラかわいいだがや。最初から今に至るまでかわいいって嬉しい。イコールさんに式穴割りがあ、2回目だった。私のアバター。バイバイ。夜公園行ってらっしゃい。目移り、目移りも何も、何から移るかだよね。よし、じゃあ配信ありがとうございました。見てくれた皆さん本当にありがとうございました。壇上の方をお呼びいたします。食べ過ぎ注意。キャー、いっぱい食べたい。39位から鴨志田さん、小ひみぶさん、楓さん、ふうさん、わたやんさん、イコルさん、あっくくん、ダンケうどんさん、めっちゃきのこさん、とうやさん、大阪のひろしたよ、ちゅうちゅうさん、なべさん、とっしーさん、林のみしゆうさん、あっくじおうさん、おやっきーさん、田中美穂さん、にゃん吉さん、ひまわり29さん、ひろっちさん、パロプンテさん、寿司職人しょたまるさん、ホタテちゃん、スーさん、ハゼッチさん、バボスさん、ジュナラボさん、タッキーくん、ヒデキンガーさん、キヨニー、マシャさん、ケビンコリー、ブンちゃん、そして本日の秋元先生枠、山猫坊主先生です。ありがとうございます。りょたくん、りょうじいさん、ありがとうございました。そして本日のメレンチェーン第3位は人生方向おじさんでした。ありがとう。また見てね。また見てね。公演も見てね。第2位は角さんでした。また見てね。公演は最善お待ちしております。対戦よろしくお願いします。ありがとう。そして第1位はハリーさんでした。ウケる。え、昨日のアバター好きだったよ。昨日のアバター好きだったよ。なんかパンダのやつ、あのコラガみたいな、なんかちょっとミームな、ミームパンダ、ミームな感じなパンダがすごい可愛かった。ありがとう。梅マス14さん、ありがとう。錦アナ広報かーい。実はもう終わっちゃいます。ありがとう。うー、キル、クマもやばい。今来たばっかりだったの、ごめんなさいね、ごめんなさいね。健やかに生きような。暑いけど、うん、レッツチゴチゴ、頑張りこち、頑張りこち、頑張って、頑張る。健やかに、またね。じゃあ健やかに過ごしましょう皆さん。明日の私の髪型はお楽しみにください。じゃあねー。バイバーイ。バイバーイ。じゃあね。パンダ。おつっこりー。面白い名前の人いる。粘り強い羊。長寿と繁栄をありがとう。昔からのおじいゆかの人。かわいい、ありがとう。じゃあね、またメールで。バイバイ。バイバイ。